最強の動物のベスト3。第3位。グリズリーベア。グリズリーベアは非常に強力な動物であり、巨大な体と強力な爪を持っています。彼らは非常に頑丈であり、驚くべき速さで動くことができます。第2位。タイガーもまた、強力な肉食動物です。彼らは素早い動きと驚異的な筋力を持っており、一撃で大きな獲物を倒すことができます。第1位。ライオンは強力な肉食動物であり、力強い体と鋭い牙を持っています。また、社会性のある動物であり、グループで協力して獲物を狩ることもできます。